はい、どうも、ゆきおです。ゆきおです。今回は、前回の動画、以前の動画で、ヘラクレスが2匹死んじゃったんですよ。で、まだ残ってる、このアンタイウス、オオクワガタの幼虫を、新しい禁止瓶に移そうと思っています。まあ、あとは今後のお話とか、まあ、そんな感じかな。うん。やっていこうか。はい。いつじゃあ、どっちやるの？これ、一回捨てて食うか。中身を。はい、では、一回ね、リト君に、今、アンタイウスがいる方を、ちょっとね、無駄な、古い土を捨ててもらいました。で、まあ、その間に僕は、この禁止瓶の真ん中に穴を掘っていきたいと思っています。まあ、久しぶりだな。なんか、こういうこと、最近全然してなかったからね。禁止瓶とかはね、久しぶりだな。いいこと。この、禁止分ね、掘ったところ、もったいないと思うんですよ。僕もね。高いしね。で、禁止って、ちゃんといい気候だったら広がるじゃないですか。と、じゃあ、大王と平らかなところに、ちょっと混ぜてみようかな。玄関涼しいから、ね、広がるといいんだけど。禁止の広げ方なんていうの、前は黒猫さんやったな。このマットはまあ多分大丈夫そうなの。ギラファがね、すごいとてつもなくでかくなってる。よし。この禁止もったいないと思ったから。うん。リオコンで。ほぐしてたのもある。また成功したら動画で撮ろうと思います。そうだ、ついでに体重を測ろう。僕じゃないよ。僕じゃないよ。お、できた。うん。こう。もうちょっと深く動いたな。できた。あ、でもこれ待った混ぜるから。いくらでも。見た。古い土が本当に古いから。うん。あんまり入れたくない。はい、じゃあ、お待ちかねの体重を測ろうと。お、23ぐらい。まあまあだね。うん。で、今が、あるぐらい。いってないぐらい。うん。インコより、ちょっと、軽いぐらい。あと、僕気づいたんだけど、もう、茶色いのが、はっきりしてきたから、オスだってことが分かる。じゃあ、2年も終わりぐらいかな。だね。うん。3年。オスだったかな、メスだったらかな。見てください、この毛。待ってたの、この毛は。じゃあ、入れるか。入れよう。どういうことだっけ、入れてからかぶせるか。うん、だって入れてからか。はい、今。潜ります。
潜るところは早送りでお送りしたいと思います。やっと潜ったと思ったのですが、はい、見えるでしょうか。これ頭だけ出ちゃってるんですね。はい。もう撮ったのが良かったかも。まあ、どうやって潜ると思って。じゃあ、この子はもう大丈夫かな。今後の話なんですけど、ちょっと中学の事情とかがあって、これちょっと、リト君が出る機会が、全然難しい状態なんですね。今日がラストになるかもしれません。動画では。テストの鍵入るから。まあ、そんな感じで、まあ、ちょっと全く予定が。もうね、動画って必要とは、おすすめがいないんだよ。ちょっと、増やすのが、難しいなっていう。うん。今、カブトムシ全滅しちゃってるんで、ヘラクレスたちが最後だったんで、もう、クワガタしかいない。まあでも、楽しみですね。ギラファはすごい好評でした。昔の、今日の。うん。まあ、今回、これぐらいにしとこうか。はい。はい。今回動画、ここまでにしたいと思います。じゃあ、ぜひぜひ、コメント欄も開いてるんで、どんどん、まあ、なんか、書いてきてください。まあ、リクエストとかあったらね。ぜひ教えてもらえるといいです。じゃあ、この動画に高評価ボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。じゃあ、バイバイ。